デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。こんにちは。今日は Surface Pro 9の内部メンテナンスについてお話しします。まず、必要な工具を紹介します。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、そして静電気防止用のリストストラップです。これらの工具を準備しておきましょう。次に、Surface Pro 9の裏面にあるトルクスネジを外します。これには、トルクスドライバーを使用します。ネジを外したら、背面パネルを慎重に外して内部にアクセスします。この時、ケーブルを傷つけないように注意してください。内部にアクセスしたら、まずはホコリやゴミを掃除しましょう。エアダスターを使って、ファンや冷却フィンに溜まったホコリを吹き飛ばします。内部がきれいになることで、パフォーマンスが向上します。ここで重要なポイントですが、もしこれが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。私たちのサービスを利用すれば、専門家が自宅までお伺いし、メンテナンスを行います。次に、バッテリーやその他のコンポーネントを確認します。バッテリーが膨張している場合は、すぐに交換する必要があります。バッテリーの周囲にあるネジを外し、慎重に取り出します。新しいバッテリーを取り付ける際は、同じ手順で取り付けます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。